の週末釣りを諦めてたんですけども、どうしてもダメ元で行ってみたくなって、地元の人に来てみました。できるかどうかは分かりませんが、ちょっとだけ竿を出してみたいと思います。水面は割と静かなんで、あとは振り込みとかできるかなと思うんで、とりあえずちょっとでもいいからやってみます。回ってないとこでいきなりバラしちゃった。魚いるじゃんみたいな。カメラに収めようと思ってカメラいじってたらバレちゃいました。当たりなんだか波なんだか全然わかんないですね。超当たりっぽいんだけどな、風なんかなんだかわかんない。こっちのヘチ寄りに水の動かないところに狙いを変えてみますか。もやもやしてる。なんかもやもやしてる。当たりか。うわ、強く合わせすぎたな。いや、今の絶対当たりでしょ。魚いるな。食い気あるな。ちきしょう。ってやる。風が一瞬止んでる時に当たりが取れたらいいなぁ。これ当たりでしょ。これ絶対当たりだよ。ほら、バレた。でけえ。また例のデカブな。うわ、今のでかかったわ。また例の八寸ブナかもしんない。ヘラブナかな。ちきしょ。2匹もバラしてしまいました。いや、
でもなんか楽しいね。こんな冷たい風の中でも当たり来るんだ。今ので荒れちゃったかもな。よし、もう頻繁に餌を打って寄せてやる。で、紙につけて、よいしょ。怪しい。多分違うか。うわ、当たったよ。でけえ。うわ、当たったのに。うわ、この風の中で。うわ、持ってかない。よし、来た。イエーイと。やった。やりました。なんかまたヘラブラみたいな船ですけど、とりあえず一匹釣れました。嬉しい。やべ、水汲んでないや。なんか当たってるよ。あれ、おかしいな。怪しいんだけどな。違うか。よいしょ。なんかもやもやしてんだけどな。違うか。風だか当たりだか、いまいちわかんないっていうのはあるんだけど。でもここ意外と風裏だから、意外と釣りできるね。こんなすっげえ風速7とか6とかそういう中でも釣りできるね。当たりなんかな。わかんねえ。今当たってたわ。大体こうやって聞いちゃった後ってかかってないんだよな。今当たってたわ、やっぱり。
度当たるな。やっぱ春に近いのかね。こんな寒いのに意外と当たるよね。これサンバラシでしょ。サンバラシで一匹釣って怪しいあたり、なんかまた怪しいし、ほら来た、でけえし、よいしょ、またヘラブナみたいな、またヘラブナだし、ヘラブナでも何でもいいよ、楽しければ。3匹釣ったら上がろうかな。寒い。楽しい、なんかおお、3匹釣ったら上がろうかなとか言ったら、なんだこれ、土吹きか、土吹きがスレで釣れました。土吹きリリース。魚いるな。寒くて釣りづらいけど、とりあえず魚はいるわ。すごい。なんか釣り来るから行かれてるよね。家にいるの暇だなとかのはあったにしても、風強えよ。よし、これ3匹釣ったらほんと上がりだな。もう寒いよ。一応寒ブナは3匹というわけで、あと1匹釣りたいな。散々バラしてるけど、なんか当たってるっぽいよ。よっ、あれ違うか。違う。仕掛けがつかめない。仕掛けがつかめません。卵針でヘラブナをまたしても釣ってしまいました。でも1回目にバラしたのが小舟だったからね。小舟もいるんだよ。お、これ当たりじゃねえの。違うかな。当た
りじゃない？違うか。わかんねえよ。当たってるでしょ。ほら来た。まただよ。でかっ。でかヘラブ、なんかハンベラだかヘラブナだか。ヘラブナか。うわ、すごい。よいしょ。なんでいいっつったら上がろうとか言っときながら、なんか楽しくなってきちゃった。まただ。やべ。なんか入れ食いになっちゃってきちゃった。よっ。なんかもう。ラブナです。卵狩りです。やばいよ。ラブナ入れ食いモードになってきた。風強え。
マブナでしょ。やったー。マブナ釣れました。なんかやばい、なんかすげえ釣れてきちゃった。なんかやっぱ春が近いのかな。やべ、針が動いた。当たりだから風だかわかんねえけど合わせてみると違った。あと1匹釣れたらやめようかな。寒くなってきました。当たりだよ。あれなんで今ので乗んないの。あんなスーッとかいう超マブナらしい持ってき方したのになんか悔しいね。あれで乗んない。あれは船じゃなくちゃ何が船って感じでね。なんか発生高えな、意外と。春近し。だんだん笑えてきちゃう。この中で釣りしてることが。あと1匹釣って上がりてえ。
暴風の中、ちょっと1時間耐えることができませんでしたけども、なんとか当たりもいくつかありまして、魚の顔が見れたんで、よしとします。もうちょっとね、手がかじかんで体も冷え切って、もう我慢できなくなっちゃったんで帰ります。で今日は魚でも釣りました。小舟はちょっとねバラしちゃったんですけど、ヘラブナ5匹にマブナ1匹ということでね、6匹ということで、サイズも中ブナサイズで引きも楽しめましたし、上出来じゃないでしょうか。水の中はもうそろそろ春が近づいてきたんですかね。それにしても寒いです。楽しめたんで、今日は上がります。